はい、大志座の皆さんこんばんは。本年もどうぞよろしくお願いします。今回は2024年1月のタロットリーディングをさせていただきます。前回星からのメッセージということで、2024年の大志座さんがどんな1年かっていうのを星から予測した動画がありますので、そちらを踏まえた上で1月はどうかっていうことをタロットで深掘りしていきます。よろしくお願いします。ちょっと余談なんですけど、大下さんって今年すごいなんか動かされるって感じがするんですよね。で、もともとすごいこうフットワーク軽くてちょんちょんちょんって動いていくような人だったらそんなにこのエネルギーを感じないかもしれないんですけど、やっぱ大下さんって慎重だし、こう持続させていくエネルギーも強いので、そういったこうきちんとやっていきたいっていうエネルギーの方にこうゴロンって変わるようなこう応援が来てるっていうのが面白いなと思いまして、はい。なのでもしですけどね、ものすごく今辛いとかしんどいっていう風に感じていれば感じているほど実は動きやすいわけですよ。もう辛くて嫌だったら変わるしかないじゃないですか。だけどそこそこ満足でうまくいってるっていう人ほど変えにくいですよね。現状も満足だから。だけどその上でどんなことに挑戦してこう自分を変えていきますかっていうのがすごいもうすごい応援来てるって感じがするので、すごい楽しみです。私も大下の皆さん。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。デビル、はい、ジャスティスの逆、そしてカップキングとソード6、ワンドエース、ペンタクル3の逆ですね。ワンドキング逆、ワンドページ逆とカップ5の逆とオラクルはわお、節制です。いいですね。とってもいいですね。自分の使命に気がつくとか、自分の天職に導かれていくとか、まさにこれを自分がやりたかったっていうことに行くみたいな感じです。手をかける。いいですね。これ今1月で見てるので、1月中に何かそういうチャンスがあるんでしょうね。はい、そして入り口がいきなりデビルなので、よっぽど自分自身の中でこだわっていたものとか、ものすごく苦しめられていたこととか、ずっと長い間そのことになんか携わってきてうだうだしてたっていうか、ぐずぐずしてて動けなかったこととか、何かとにかく自分がとらわれてしまっていたものをようやく変えていく、なんかチャンスというか、その流れになってるんだなって感じがします。さっき言ったように辛ければ辛いほど変えていく動機になるから、もう嫌だこんな生活とかですね。なので何か自分を苦しめていたものや自分がとらわれてしまっていたものから流れていくよっていうふうに言われてます。でそれは運勢とか何かこう環境の流れとかがなんか自分にプラスに働いてきてるっていうふうに感じる方もいらっしゃると思いますし、その少し前に誰かからのサポートがあったり手助けがあったり理解者がいてくれてるのかなっていう感じもします。そしてその時ワンドのエースっていうことでよしやるぞみたいな頑張るぞっていう気持ちになると思うんですね。特に1月の、前半は精神性が高いというか目標意識も高いですし、ああしてこうしてみたいな専門的なことを調べたり、自分にとって何がベストかっていうのをよく分かるっていう感じで、そう分かったらあとは次1月20日以降ですね、社会運っていうのがガンって上がるので、それをきっかけに何か始めていくんだろうなと思うんです。届かなかったと思っていたもの手が届くとか何かチャンスがあると思うんです。ただまずこの1月っていうのは1月20日以降は手が届く、もしくはそれを見つける、あそこだっていうふうに見つけるとか、チャンスとかきっかけをつかむっていうところだけでもう大合格っていう感じで、その先まであまり心配しないでくださいね。実際に何か自分がやるぞって決めてやっていったら、そこにはいろんな協力者だったりとか、何かこう注意してくれる人だったりとかそういうのもいて、いろんな力を合わせてやっていくよっていうふうに出てるんですけど、そこでなぜか自分がもっとやらなくちゃいけないとか、自分はもっとキングにならなきゃいけないのにキングになれてないみたいなね、理想の自己像っていうか理想の自分の在り方に比べて自分はまだまだだみたいな感じで思いそうなので全然この1月はもうタッチできたらそれで OK っていうかね、見つけただけでも OK と思っておいてください。じゃないと
ここからゆっくりと時間をかけて畑を耕していったりとかね、準備もしなくちゃいけないので、いきなりトントントンってならないですよね。一気に行ったら次一気に落ちる可能性もあるけど、時間をかけてじっくりやったものって一気に崩れないので、なんかそんな感覚でここから慎重に行くんですよと。で慎重に時間をかける分、もしかしたらご自身の気持ちの中では大丈夫かなとかっていう不安な気持ちとか、ちょっと後ろ振り向きたくなる気持ちとかそういうのも出てくるかもしれませんが、いいんです。それでも進んでるじゃないとか、自分が新しい方向に向き始めたじゃないっていうのがもうそれだけでいいって感じがしますね。なので一回自分が決めたら一目散にそこに向かっていかなきゃいけないとか、他のことは考えないというわけではなく、やっぱり人っていろいろ考えながら、後ろも振り返りながら、迷いながら進んでいくものと思っておいてください。でもそれでもね、やっぱりこれだっていうものが自分の中で見つかったら、本当にもう万々歳ですから、そんな感じですね。うん、そうね。ちょっとはい、ラバーズということで、やっぱりちょっとこの1月に新しい人たちと関わったりとかね、なんかこれまでなんか同種じゃないっていうのかな、同じ業種じゃない人たちとか、違う人たちとのなんか関わりが強いのかなって感じがします。全く職場と関係ない人となんか知り合いになるとかもそうだし、仕事でも全然違う、今までとジャンルの違う人と関わるとかもそうだし、でそれによって少しご自身が惑わされやすくなるというか、その他人の意見にちょっとお耳を傾けて、あ、そうなのかなって思いやすいっていう感じですね。でもそこに何かしらのワクワク感とか、もっと知りたいっていう思いがあるから耳を傾けるんだと思うんですけど、それによって今の自分っていうものを比較して止めないでねっていうのがメッセージです。他者はすごいから、私はもういいんだみたいに思わないでねってことですね。うん、まあじっくり止まったらまた走りたくなる時もあるでしょうし、とにかくちょっと気持ちはね、いろいろ後ろ振り返りながらとかしながらでも進んでいくんだなって感じがしました。ちょっとオラクルの補佐見てみます。うん、自分の理想の道へ進んでいくって感じがしますよね。はい。ハーミットっていうことで、忍者ということは本当に自分が望んでいることは何なのかっていう光がなんかポッとつくっていう感じですよね。で光がポッとついたら、もうそこに到達するも同然なんですよね、自分が気づいたら。なのでそこに行くまでの道のりだったりチャンスだったり、何か手が届くよっていうことがあるんだなと思いました。なのでお仕事がね、特に1月20日以降仕事運とか社会が活性してくるなっていう感じがあるので、そこに合わせてご自身がやりたいことっていうのを載せていったらいいかなと思います。で人間関係は、活性してますね。いろんな人が出てきてますし、ただすごい気の合う仲間っていうだけじゃなく、違う人も出てくるけど、他者と比べすぎないでねっていう感じかな。自分の中から湧いてくるその光だけをちゃんと温めておいてくださいねっていうメッセージかなと思いました。はい、ということでここまでにしておきます。次回はまた2月の頭にタロットリーディングをアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。何かしらこのリーディングが参考になれば幸いです。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。